ウルフリョウスバトンの湖の岩、アイスランドにある湖。ウルフリョウスバトンは、アイスランド島の南西部、グリムスネースグラプニンフスフレップル自治体にある。面積は2 2 4 5トルで、水深は最大で2 0ルである。ウルフリョウスバトンは、シンクバトラバトン湖のすぐ南にあり、そこからソグ川を通って、ウルフリョウスバトンに流れ込んでいる。ソグ川は、 ウルフウスバトンから流れ出て、アウルタバトンに流れ込んでいる。ウルフウスバトン湖岸の境界と沿岸の様子。ウールフ両スバトンの下流には、1937年に、両サフォス発電所の建設に伴いダムが設置され、ウルフウスバトンの水位は、約1メートル上昇した。ウルフウスバトンから見ると、シンクバトラバトンの標高は20メートルほど高く、その落差を利用する。 ステーングリムシストズ発電所がある。また、ウルフウスバトンには、アイスランドスカウト協会の訓練施設などがある。鉄道などはない。湖の東側に国道36号線、南西に国道365号線がある。ありがとうございます。